やっぱり疑似プロ審査やって一番思ったのは、なんかものすごくレベルの高いアマチュアの方が今集まっているという状態なので、例えばもう明日デビューっていうのが叶うっていうのはちょっと難しいなと思ってます。ただもう少し時間があって年内でデビューできる人たちしか残ってないとも同時に思ったので、それにはあと何を超えればいいのかっていうのを彼らに対して課題を改めて提示しながら、その課題に対してクリアできる、もしくはクリアできそうだなとこちらが判断する、この1ヶ月で培ったもの全てを出していただいて、その上で年内のデビューという形にやはり届かないと判断された方をここで脱落させることになります。次の審査の、内容の発表をします。はいまず次もチーム戦です。チームのメンバーはここにいる11人全員、11人でワンチーム、そして疑似プロ審査を終えた君たちが次に挑むのはVS プロのアーティスト。君たち11人でプロのアーティストに挑んでもらいたいと思っています。プロのアーティストの楽曲を11人全員でカバーして、ただなぞるのではなくて、そこにあるものをなぞるのではなくて、君たちの歌としてパフォーマンスしてほしいと思っています。THEFIRST、合宿最終審査、君たちが挑むプロのアーティストはもう目の前にいます。名前を教えましょう。スカイハイ。ちなみに、歌い分けもコレオグラフも何もないので、君たちのクリエイティビティで歌い分けやコレオグラフを作ってこの楽曲をパフォーマンスしてください。この合宿のテーマソングができたので、聴いてください。俺たちの歌なので。THEFIRST っていう楽曲を純粋に楽しみたいし、表現したいし、僕たちの歌として届けたいなっていう気持ちでいっぱいです。グループの審査内容が決まって11人でやるってことになって、大人数でやるのもすごい楽しみだし、不安もあったんですけど、今確信していることとして、自分が言えるとしたら必ず勝てます。絶対に勝てるという確信を持ってます。日本を浸透させるパフォーマンスを必ず僕らは作ります。THEFIRST は一般的なローキーとハイキーとリズムの細かいところと分けるところとさまざまなアプローチを使ってるんですけど、
技術的な難易度以上にそこに乗っける感情の成分、それをこうコントロールして、ただ感情をはち切れさせるんじゃなくて、感情を表現として使うことが本当に大事な楽曲になってくると思います。なので普通に歌がうまい、普通にダンスがうまいというものをステージでやるのではなくて、楽曲が持ってる感情だったり自分の意思だったり、そういったものをちゃんと表現としてステージでできる人間になってもらうにあたって、合宿最終審査の課題曲としてふさわしいと判断してます。さて私思ったんですけど、多分これ歌をさどこでさ切り替わるかを先決めといた方がさ、歌割り決めやすいんじゃないかなって思ったんだよね。でここで一人ここで一人ここで一人みたいに決めてった方が多分想像イメージつきやすいかなって思う。あとなんか大歌ラップみたいなイメージがあるじゃん、ここ大歌でここが歌ラップでこっちラップでみたいなイメージ持ちながらもう一回聞く。そうだね。分かんない、ぶっちゃけ何も分かんない。なんとなくここかなっていうのでさ、別に何でもいいけどさ、こうなんかあれしてみようでみんなでこうやってさ、そうここで一人かなみたいな感じで。あの日夢物語と笑われた、その夢を超えるため走り出そう。風のもと雲の鼓動、空の向こうその先で会おう。型破りでクレイジー上等だ、鼻からネオスタンダー。 To the first, to the first 最高のパフォーマンスにしたいので、心をまずみんなが一つにして頑張っていこうと思ってます。11人で船に乗って大航海をする、そんなイメージを頭に持ってチームを成功に導く、世間を驚かせる、これを僕にとっての課題にしたいと思います。 It's not too late。 一番の部分は割と大きく分けた方がいいんじゃないかって思ってさっき言った時で、2番は結構割と1番の後にこう歌詞的にも希望が見えてきたような、そういった歌詞になってきてるし、流れ星をつかむように空をかけるとか放射線を描くっていう、なんていうんだろう、結構歌詞としては速い、流れ星も結構速く動くみたいなイメージでいくと、この Now I gonna go ぶちかまそう君とのところを3つに分けるのも俺全く同じこと書いた。面白いんじゃないかっていう、スピード感があってそれこそなんか流れ星みたいにこうどんどん歌わりが変わっていく、めっちゃいいと思った。それで多分大サビ感を演出できるような気がする。2番のサビの後半はガラッと分けるようにして1番を分けるみたいな。アイノとその炎一緒でもいいかな。だったらこのレオ君の言ってたこの授業入るかなっていうのはあるんだけど、がっつり踊るんだったらさ、そのあれじゃない、間を埋めるっていうかさ、イメージに言ったらセンターで歌ってやつだ。俺やりたいですここ。いいですか。そうね、苦しい状況だな。責任者を呼びな、ここね、正確性出てます。責任者を呼びな。歌うならここ行きたい。俺翔太君。そうだ君責任者。じゃあ外で行こう。責任者を呼ぶのに嫌だな。絶対ファミレスとかで行っていいじゃん。はい。自分で作るさ何でもあり。ありがとうございます。何者でもないさなぎのバタフライ、ここじゃ終わらない、終わる気すらないでしょ。めっちゃいいやん。頭の歌い出しって本当大事だから、この曲のメインと言っても過言ではない。それを言い過ぎだ。スタートダッシュだから本当に大事だから。左右するよね。大体は全然大体です。最年少から始まるんでね、おもろいかもしれませんさ。次に竜兵が来るっていう流れも初めてかもしれない。確かにね。じゃあ決まりました。はい。もう一回聞かせて。レイちゃんお願いします。レイちゃん。あの日夢物語と現れた、その夢を超えるため走り出そう。To the First は歌詞僕最初なんですけど、僕4年生の時にダンスを始めて、
アーティストになりたいって夢を持ってて、そのなんか学校で自己紹介カードみたいなのあって、それに書いたんですよ、アーティストになりたいって。で最初はなんかアーティスト何それみたいな、なんかそういう笑いが起きてて、なんかあの日自分の夢が笑われたみたいな、そういう、でもその夢を超えるために走り出すみたいな、そういう歌詞なので、それはやっぱり自分に合うし、しかもパフォーマンスとしても表現力にしてもしやすいというか、しやすいので、そこは自分で立候補しました。歌い分けみんなで歌振り分けて決めた後にみんなで見たら、もう本当にすごい気持ちいいぐらいバーンってみんなハマって、もう本当その通り、あなたが歌うべくして歌う歌詞じゃんっていうのが本当にしみるような、そんな歌詞が詰まった一曲なので、これはもうあと革命を起こすしかないなって話もみんなでしました。ちょっといいですか。パフォーマンスなんですけど、11人いるじゃないですか、その性格に合わせて振り付けも作りたいから、なんか俺に任せてくれるなら大雑把な振り付けを俺が作っちゃおうかなって一回、それでいいかな、土台は絶対翔太に作ってもらった。なんかただのパフォーマンスじゃさ失禁さんとか越せないと思うし、だからなんかみんなのことを知ってる俺だからこそ、なんかいろいろ聞いた上で作りたいなって思う。そういうのをパフォーマンスした方が多分感動が生まれると思う。入れると思う。僕はちょっと一番難しいことになるんじゃないかなっていうのをすごい思っていて、プレッシャーの大きさだったり期待度の大きさ、あとこの合宿を締めるというその大きな一作品、そこにやっぱダンサーとして、世界で踊ってるコレオグラファーとして僕がチームにいるっていうことは、やっぱパフォーマンスも期待されるだろうし、そこをしっかり自分の実力を発揮しなきゃいけないところだなって思う反面、僕はとりあえずみんなが練習できる環境を作ってあげたいので、まずはパフォーマンスの組み立てからちょっと今日の夜から集中してなるべく早く完成させたいなというふうに思います。もちろんそのボーカルレコーディングやディレクションとか表現に対する心の部分っていうのはガイドしていったりサポートしていったりしたいですけど、クリエーションそのものに関しては極力口は出したくないなという感じですね。そもそもがもう自分からバトンを渡した形になるので、どうフィニッシュさせるかは彼らのアイデアに任せたい部分は本当は大きいですね。正直やっぱ集まるメンバーっていうのも不安だったし、なんなら一番は自分が歌が未経験っていうのに一番不安はあったけど、今こうやってオーディションを重ねていくうちに日高さん考えるのが本当に目線が高いなって、僕はずっとダンサーやってて、やっぱなんか実力だけでこの先いける話じゃないなっていうのをすごい悩んだ時期があって、ダンサーとして、でやっぱでも昔からなんかガツガツ踊るダンサーより俺はブルーノ・マーズとかマイケル・ジャクソンとか、そのやっぱもうマイクを持って自分が発する音楽にも乗ってるこのフィーリングっていうのが大好きで、そもそもダンスを始めたからずっとマイクを持って踊るってことは憧れてたんだけど、そういうもうダンサーとしても俺はめちゃめちゃマックスまで上がった時に、そういうもう同世代の、しかも俺の方が勝率がいいやつらがすごいどんどん活躍していくのを見て、その自分の弱さも感じたし、あと日本人っていう弱さもすごい日本人っていうのをめちゃめちゃ悔やんだ時期もあったし、でそういう時になんか戦略っていうか頭を使おうってなった時に、じゃあずっと憧れてたマイクを持って自分が有名なアーティストになって自分で全部作るっていうのをやればもっとすごいことなんじゃないかなっていうのも、僕はその同世代を越すために思いついたっていうのを、俺が身をもってラップが成長できたなっていうすごい嬉しい体験したのもそうだけど、本当になんかすごい運命で集まった11人なんだと思うから、俺は本当にこの中でこれをしっかり決めて
さらに上に自分の夢も叶えに行きたいなっていうふうに思ってるから絶対成功させたいと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。このオーディションを受けた儀式というかそれ自体は本当にアーティストっていうそのライブとかにもともと憧れて、ああいう大きい舞台だとかテレビに出てパフォーマンスするっていうのに憧れて受けたら本当にここまで来たっていうなんていうのかいまだにこの前もレイちゃんとかリュウキ君の話だけど、本当にいつの間にかここにいた感があって、あんだけ大人数受けてて3次審査30人まで行ってそれでさえ緊張してたのに今になってもう11人まで絞られてきて、そうここに本当にここに残ってる人たちって本当に化け物なんだなみたいな本当に化け物が揃ってるからそれ以上のものが今集まってやってるっていうことは本当に合わせたら相当な爆発力になるっていうか、一番に思うことってこうやって高いレベルで同じ夢とか目標を持った人たちが切磋琢磨できる環境ってなかなかないなと思って、それ音楽でやっぱ通ずるものって本当にすごいなと思うし、だからこそこの曲聴いた時っていう歌詞見た時に特にフックの部分とか炎を燃やすとか怖くても進めとかすごいメッセージ性が強いなと思って、合宿来た時とか本当にみんな何も分からなくてさ、どうなっていくんだろうっていう不安が多分みんな大きかったんだと思うけど、その不安もあって怖くても進んでいこうみたいな自分たちにも歌えるし、今みんなが隣にいる仲間たちにも歌えるし、熱い気持ちが伝わればもうそれはそれでもう立派なパフォーマンスだと自分は思うから、見てる一人一人の胸が熱くなるようなパフォーマンスが本当に11人でできたらいいなと思います。そうだね、頑張りましょう。頑張ろう。頑張りましょう。俺はこのオーディションを受けたきっかけは就職に切り替えてちょっとしたタイミングで日高さんのオーディションがもうトリプル A 好きだったから本当に最後のチャンスだと思って試しに受けてみようっていうので受けたら今こういう状態になってて、でも合宿来る前に就職先も断ってもうここにかけてるから本当にマジでみんなとめちゃくちゃいいものを作って本当に最後までやりきりたいなって思ってます。だからマジでビシバシダンスを教えてください。本当にマジで頑張るから。頑張ろう。はい、どうぞ。僕はこのオーディションを受ける前は、芸能界にはいさせてもらってはいるけど、別のジャンルのお仕事をずっとしていたわけで、その中でもやっぱ理不尽なものっていうのが、特にすごい多い業界だなっていうのは正直感じていた。このオーディションを日高さんの、会社を BMSG 立ち上げたっていう時にその名目としてバンって一番最初に会社のっていうのが出た時に、もう理不尽なバラエティ要素はない、全て実力、もうクオリティファースト、アーティシズムファースト、クリエイティビティ、これの言葉を見た時にもうこれ信じるしかもうはっきり言ってないし、これで逆に言ってしまえば理不尽なものがあるんだったらこれを言っといてっていうのは正直あったけど、蓋開けてみたらそれをちゃんと見てくれて選んでくれたのは日高さんだったわけで、改めて本当にここにいる人は理不尽も何もクソもへったくれもなくて本当にすごい人たちだからっていうのは嫌でも本当に分かる。だから本当に自分を信じて、みんなも当たり前のように信じちゃってもっと上目指していけるかなって思ってる。愛してる。OK、愛してるよ。俺もオーディションを受けた理由っていうか、
そもそも音楽は中学生ぐらいの時から憧れてて、やっぱ歌って踊るアイドルに最初は憧れて、でその中で自分で音楽やっていく中で若干その道を諦めながら自分なりにソロアーティストとしていろいろやってきて、やっぱ根っこでずっとその憧れてたもの、歌って踊るのを見てテレビで見るとなんで俺はここにいないんだろうっていうのはすごいあって、個性を殺さないと俺はボーイズグループできないと思うにはなれないと思ってたから、変わってると思ってたから、自分のやりたいことがそれには向いてないと思ってたんだけど、それでもこうやって受け皿があって、で入ってみたらそれをすごく尊重してくれて、ただただボーイズグループがやりたい人たちじゃないというか、すごい環境に身を置けてるなっていうのは日々感じてて、だからこそこの曲で自分が担当する7番のところは本当に自分の心情だったり、本当に行く当てがなくて1年間フリーターやりながら音楽やって親に迷惑かけてっていうのがすごく重なるところがあったりして、でその中でサビで「怖くても進め」っていうところとか、本当に自分自身ここに投影できるものがいっぱいあって、できっとみんなもそれはどっかの箇所にすごくあるような曲だと思うから、なんかみんなで一個のさっき言ってたようなことをすごく大事にするとともに、俺はやっぱり背負ってきたバックグラウンドっていうか、改めて親とか仲間とか、家族仲間に誇りに思ってほしいというかの誇りになりたいっていうのが自分の一番根っこにあるから、それをぶつけてもなんか受けてくれるみんなだと思うから、そうだね、思いっきりやらせていただきたいなと思ってるし、ぜひやっちゃってください。みんなも思いっきりやってくださいっていうのがすごくあるから、俺行こうか。みんなみたいにちょっと語彙力ないんですけど、恩返しをしたいというか、そういうのもあるから、すごい短くなっちゃうんですけど、この11人で絶対にパフォーマンスをすることです、っていうのだけ言いたいです。そうね。じゃあ俺、何22歳にもなって音楽をやってるかっていうものにちょっと通ずるものなんだけど、おじいちゃんの話になるんだけど、おじいちゃんの話はどうなんだろうと思って言ったのよ。なんか俺アーティストになりたいなみたいな。でそれでなんか一人がおじいちゃん頑張れよって言ってくれて、その頑張れよって言葉って結構みんな言うじゃん、頑張れよとか。でも俺にとっては結構その頑張れよが超でかいみたいな。で結局死んじゃうんだけど、会う前に。だから俺も、誰かのたった一言になりたいなと思って、音楽を始めて、だから諦められないっていうところもあるみたいなっていうのもあるし、なんかなんて言うんだろう、多分これを見た例えば同世代の子たちとか俺の友達とか、みんなの友達もそうだし、そういう人たちが多分このパフォーマンスを見た時に何かなんだろう、ちょっとで前に一歩踏み出すというか、俺にとっての頑張れだったけど、そういうものになれたらいいなとも思って、ぜひみんなの力を貸してください。お願いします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 。僕この審査を受ける直前まで、本当に挫折しかけてて、才能はあるって昔から言われてたけど、デビューしないのとか、それで周りが期待してくれてるのに応えられない自分が嫌いになって、自分自身で何回ダンスやめたいって思ったか覚えてもないけど、このオーディションが自分にとっての最後だと思って、この歌詞を見てやっぱ自分はこの道しか知らないみたいな意味じゃないですか。一番最初とか I know this is only way でしたっけ。やっぱこうやって全員が音楽の道を向いて
上を目指せるって本当に嬉しいことだから、尊重を絶対に忘れずに、11人で同じ道を歩きたいなっていうふうに僕は思ってて、だからこそこの曲ではそういった力を一つでも落とさずに尊重し合って11人でこの曲を作るっていうことを本当に一人一人が意識したら、日本なんてもうとっくに超えれるものになると思うから、そこは本当に頑張りたいです。頑張ろう本当に。楽しいですか？いいよ。いいよ。この話しちゃうんですけど、2年前にそのグループデビュー、これと同じようなサバイバルのオーディションやってて、終わってからここまで来る2年間とか毎週レッスンやってたりしたし、それをすることで自分がどんどん上がっていけるって思って信じてやってたんですけど、なんかずっと毎週泣いて、小学1年生の時から歌とかダンスとかやってはいたんですけど、ずっとお母さんがずっと送り迎えとかしてくれて、なんか自分が活躍してる姿を一番身近な家族に届けたいっていうのが本音なんですけど、でもお母さんも3年前に亡くなっちゃったし、正直その成長してるのも分かんないし、何のために頑張ればいいのかも死ににはなんか言ったんですけど、でもこの曲通して亡くなったお母さんにも届けてあげたいし、自分はここで頑張ってるよって一番届けたいし、この楽曲通して本当にいろんな人に11人僕たちの存在を証明して、僕自身もどんどんレベルアップしていきたいと思ってるので、本当になんかいろいろ教えてください。頑張ろう。なんか今自分がここにいるっていうのが今でも正直なんかよく分かんなくて、意味分かんなくて、なんかずっと11人とか言ってるんですけど、本当はここにいちゃいけない人っていうか分かんないけど、いてもいいのかなみたいな感じにいつも思ってて、レイ君がなんでみんなにリスペクトされてるからって僕が言うことじゃないかもしれないけど、単に成長速度が速いんじゃなくて、音楽を愛してるし音楽に愛されてるからと思うから、そこに自信を持ってほしいと思う。本当に、それの意味が分かんない。リラックスしてってよく言われるんですけど、なんかどうやってっても本当にずっと思ってて、なんかだって落ちたくないじゃん。落ちたくないからなんかずっとなんか頑張ってるけど、そういう保証ないし、だからずっと頑張り続けないといけないから、リラックスしてられる余裕なんてないじゃんって俺はずっと思ってて、なんかもうマジでもう複雑な気持ちで、でも一つ分かってるのは、
もうこの曲をやるんだったらもうそういう悩みとかは置いておいて、もう本当にみんなの頑張ってる姿を見てもうなんか成功させたいなって俺は思ってる、って感じです。ありがとう。あの日夢物語と笑われたその夢を超えるため走り出そう風のごとく雲の鼓動空の向こうその先それがエンジン込もうぜみんなでビールじゃないトゥーザファースト終わったあれ俺みんな一人一人言ったことが全てだと思うし、多分本当にこの曲っていうのが多分僕らの人生にとって宝物になると思うし、一生戻らない過去をなってこうちゃんこの1秒1秒も絶対にいい作品作って、絶対に周りの人に恩返しして、絶対に日高さん泣かせましょう。そしてスカイハイさん倒そう。いくよレゴザファーさら